大丈夫か。くしゃみが止エアコンが汚いんだよな。エアコンつけた途端にりゅうちゃんがまらない。なんでか久しぶりに逆くしゃみとくしゃみしたから、エアコンのせいかもね。りゅうちゃんエアコン切っとくね。ちょっと寒いけど。よし、りゅうちゃんエアコンのクリーニング頼むから。そしたらまた大丈夫かな。あ、髪。りゅうちゃんくしゃみなくなればいいね。うん。